本日の動画はついにシュビザル初登板、うなえ渾身のストレート。はいどうも、シュビザル潤です。本日はオープン戦の様子、前回特産 TV でも配信した創価大学 OB チームとの試合をお届けします。なんとこの試合私初登板でマウンドに上げさせていただきました。思い返せば打たれ打たれ、さらに打たれ、そして打たれ、打者に人生最高の打球を打たれ続けてきました。しかし俺も野球人だ、兄貴のようにかっこよく打ち取ってみたい、そんな気持ちを抱くようになっていました。今日はそんな決意のマウンドをご覧いただきます。まずは先頭、空振り。今日の俺はいつものバッピの俺とは一味違うぜ。次もストレートで無駄に詰まらせてやる。ここはまっすぐを詰まらせサードゴロに打ち取った。重くと詰まらせてやるはずだったのに、なぜか打球がサード方向に行っている。何かがおかしい。もしかしたら球が遅すぎたのかもしれない。しかしアウトは取った。いいボールは行っているはずだ。ここで迎えるバッターは元阪神タイガースの田上健一選手。元プロ相手に俺の投球はどこまで通用するんだ。初球ボールボール、そしてボール。これがプロ野球選手の夏プレッシャーなのか。そしていいスイングが、しかしファウルでストライクを1個取った。さらにもう1個ファウルで追い込んだ。ツースリーまで持ってきた。さあ勝負の1球だ。普通に打たれた、イージーに打たれた。やはり俺はバッピなのか。しかし相手は元プロ野球選手だった。しょうがないのかもしれない。それにまだ1本打たれただけだ。後続を打ち取れば問題ない。今日の俺のボールは走っているはずだ。続くバッター、ああ、打たれたと思いきやサード正面のゴロ。これをサードランナー高見さんが飛び出し強殺プレーでタッチアウト。ついてる。しかし俺のまっすぐは通用していない気がする。だがアウトは取っている。まだいける、まだいけるはずだ。ツーアウト。この打者を打ち取ればチェンジだ。おら打たれた。完璧な打球が左中間に飛んでいる。哲平さんナイスストップ。しかしこれで1点を返されてしまう。なぜこんな簡単に打たれるんだ俺の球は。そんなに素直な球なのか。だんだんバッターに投げるのが怖くなってきた。何を投げても何を投げても完璧に打たれる気がしてきた。そして次のバッターの初球、ガー、いかれた。しかしこれはギリギリファール。なんなんだ今の打球は。軽くライナーで100メートルは飛んでいた。なぜそんなに簡単に打つんだこの人たちは。こうなったらもう秘策を出すしかない。えい、ここでチェンジアップで空振りを取る。こんな時のために竹虎から教えてもらっていた。次はまっすぐで差し込んでやる。あー、なんという打球だ。なぜだ、あの球の後にストレートを投げてなぜあんな完璧に弾き返されるんだ。もう投げるのが怖くなってきた。腕が振れない。腕が振れずにワンバンになってしまう。なんだこの現象は。これがピッチャーのプレッシャーなのか。ああ、結局フォアボールで押してしまった。ピンチだ。ツーアウト一二塁。ここで迎えるはどう見てもやばいスイングをしている3番。ああ、どうだどうだ、ファール。完璧な打球、間違いなく130メートル近く飛んでいた。やはりこれが俺の限界なのか。しかしここでまっすぐで空振りを取る。まだいける、まだいけるぞ守備猿潤。そしてチェンジアップで打ち取った。打ち取った。見てくれこの満面の笑みを。しかしあることに気がつく。ベースカバー忘れた。オールセーフ。ツーアウト満塁となってしまう。
ここで迎えるは4番小早川選手、徳さんの解説どうぞ。まあ、打席には小早川という私の1個下の後輩になるんですが、 JR 東海で実績を積んでいる後輩です。まあ、大学時代はホームラン王、打点王を獲得し、全国大会の法政大学戦ではホームランも記録するなど4番として活躍したバッターです。ドンドンドン、低めのスライダーを拾った打球は超弾丸の打球でレフト線。ここで創価最強バッターに回ってしまった。しかも時間的にこのバッターがラストバッターだ。ここを抑えてチームを勝利に導けるか、真の力が試される時だ。初球、これは高く上がった。ファールフライ。スイングが鋭すぎる、もはや怖い。うわー、デンジャラース、いやだー、モンスターサード3球の 130m 超特大ファール。もうダメだ、やっぱり俺は抜擢だったんだ。マウンドに上がってはいけなかったんだ。ごめんなさい、もうバッターに上げるのが怖い、怖すぎる。早くこの時間に終わってくれ。打たれてもいいから終わってくれ。そんな心境で投げたラストボール。もう投げる球はないが、思い切って勝負だ。まさかのデッドボール。ごめんなさい、なんという花のない終わり方。やっぱり俺はバッピだった。ピッチャーとして投げたのが間違いだった。もうこうなったら全国の調子の悪い方々のために人生最高の打球を打たれるためにでも出ようかなと思う。今後はみんなのためにおとなしくバッピを極めます。小早川さん、本当にすいませんでした。創価 OB の皆さん、練習試合ありがとうございました。本日の動画以上になります。チャンネル登録、高評価お願いします。プレゼントもやってるよ。はい、令和初プレゼント、水野セレクトナイン軟式キャッチャーミット1名様、ターゲット加工がおしゃれのピッチャーのことを考えたいいミット、そしてニューバランスアップシューズ27センチ1名様、国吉監督が選んだノッカーにおすすめの高強度のアップシューズだ。いくらでも打てるぜ。さらに、守備猿の家にあったバッテ、守備手、リストバンドのセット、アップセット、オーダー、アディダス限定、水のプロ刺繍入り、スラッガー限定モデル、全プレゼント6月頭発表です。応募はチャンネル登録&コメントで完了です。